なあ、おい、走るなって。なあ、危ないって。おい、いい加減にしろよ。危ないって言ってんだろ。なあ、追いつかないんだって。分かってんだろ。送ってくから帰ろ。やだじゃないって。もう飛行機見えなくなっただろ。寒いから帰ろ。な、帰りの車の中で思いっきり泣いていいから。ほら、おいで。走る車の中はいつまでも静寂だった。助手席ですすり泣く君の声以外はどこまでも静かだった。着いたよ。降りないの？一人でいたくないの？降りないなら俺ん家連れて帰っちゃうよ。俺も無言だった。無言で車を走らせた。何を言っていいのかわからなかった。小さく震える手を握ってやりたかった。おいで、ほら入って、靴脱いで。はい、座って。濡らしたタオル持ってくるね。はい、これで目冷やして。腫れちゃうよ。いつまでも走る空白、息遣いとすすり泣く声。隣にいるのに君は俺なんて見えてない。落ち着いた？うん、辛いな。うん、分かってる。うん、寂しいな。そうだな。咳を切ったように次々と溢れる君の悲しみに、俺はただ相打ちを打つしかできない。泣きたいのは俺も同じだ。タオル変えよっか。はい、新しいタオル。そっちの貸して。抱きしめたい。もう泣くなって。俺がいるだろって。俺にしろよって、そう言って抱きしめたい。言葉にはならない願い。ん？俺んち来て2時間くらい経ったかな。帰る？そう。じゃあメイク落としとか買ってくるわ。いるでしょ。コンビニのでいい？うん、待ってて。帰りたくないと言った君の言葉にバカみたいに
苦しくなった。違う状況で聞きたかったと、そう言わせたのは俺じゃないと。君用のスキンケア用品を選びながら唇を噛みしめた。ただいま。買ってきたよ。あ、寝ちゃったんだ。メイクも落とさないままで。肌大変なことになっても知らないよ。どうせ可愛くしても見てほしい人はもういないとか言うんだろうな。ちゃんと体横にして寝な。泣き疲れて眠る君がやっぱり愛おしくて、そっと起こさないように頬を撫でた。くしゃっと笑った君はきっと愛しい人の夢を見ているんだろう。なあ、好きだ。お前が好きだ。お前を置いてったやつのことなんて早く嫌いになれよ。早く忘れろよ。俺を好きになってよ。小さく漏らした声は震えていた。触れた君の頬はあったかくてしっとりと濡れていた。感情が走る。理性を置いてけぼりにして、君を置いてったあいつが吸っていたのとは違う銘柄のタバコを買った。タバコを吸う横顔が好きだと君が言っていたから。窓を開けてタバコに火をつけた。大してうまくもない煙が空を走る。これが美味しく感じる頃、君が俺の隣で笑ってくれればいい。そうであればいい。願いは煙に乗って未来へ走る。